Peggy 18. 調べたぞお前らのこと。海の向こうじゃアジア人ってんでのけ者にされて、日本じゃ毛頭扱い。俺は何人なんだって何度も思ったろ。敵討ちか。つまらねえことに人生使ってんな大統領。この件にけじめをつけねえと俺の人生始まらねえんだ。